皆さんお元気ですか。牧師 YouTuber の菅野直樹です。出前牧師菅チャンネルにようこそお越しくださいました。どうぞお入りくださり、最後までご視聴お願いいたします。グッドボタンやまたチャンネル登録もこの機会にお願いいたします。本日12月21日水曜日、人を助けることで自分を助けることになるという題でお話をしたいと思います。ある調理器具を売る会社で、まあテレアポによるセールスをしておりました。まあたくさんの売り上げをする社員もいれば、もう全く売れない社員もいる。電話の手を止めて見てみると、隣の人が、まあ部下ですけれど全然取れていない。そして自分ばっかりアポが取れている。そしてまあこの上司は部下にこう言ったんですね。ちょっとお客さんにこの調理器具を届けてきてくれないか。仕方ねえな、まあそういう顔つきでね。でその晩その部下からかかってきたんですね。いや今までね、こんな楽しい仕事があるなんていうことを知りませんでした。素晴らしい気持ちになりました。仕事を言いつけて与えてくれてありがとうございました。こういう仕事ならいつでもいいですよ、また喜んでいたします。そうやって電話を切りました。部下は雑用だと思って、無理やり押し付けられたと思って嫌がりましたが、仕事をやっているうちに心が満たされたんですね。つまり自分のやるべき仕事があるんだ。まあテレアポでうまくいかないよりもね、届ける、そしてその届けたものを喜んで受け取ってくれる、そこに満足感がありました。第一。第二は上司が喜んでくれている、そこにも満足感があった。上司を助けているんだ。互いに愛し合いましょう。まあそれをね、社訓としている会社がありますが、言葉だけで終わってしまうことがあります。私たちクリスチャンもそういう理想を知っておりますが、それを言葉だけで終わらせてしまうんではなくて、それをあなたの身近な人に、近隣の人に、あなたと関わりのある人に実践してみたらどうでしょうか。第一ペテロ4:9-10、互いに親切にもてなし合いなさい。それぞれが賜物を受けているのですから、神のさまざまな恵みの良い管理者としてその賜物を用いて互いに使い合いなさい。皆さん、互いに使い合う、あのテレアポの上司と部下のようにウィンウィン、二人とも、まあ普通の場合はね、ウィン・ルーズ、つまり私は勝って相手を任してね、そういう人多いですね。でも使い合うっていうのはね、あの上司と部下のようにウィン・ウィン、私たちもそういう生き方を目指していこうじゃないでしょうか。神はそういう生き方をさせるために人を救ってくださったんですね。最後までご視聴いただきありがとうございました。ウィンウィンでいきましょうね。素敵な一日でありますように。またお会いするその日まで、ごきげんよう。さよなら。